やすくんです。この度はね、報告したいことが皆様にございます。はい、覚悟をね、決めました。でね、このことをね、決めた時はもうどうやろう、もうこれからやっていけるかなみたいな、もうほんまにこれで大丈夫なのっていう話し合いをね、2人でたくさんしました。はい、結果ね、まあ心配ですけどやり抜こうかなっていう感じで考えてます。はい、この度レイちゃまチャンネルは週2投稿になります。はい、ありがとうございます、はい。でね、今までレイちゃまチャンネルね、見てもらった方は分かると思うんですけど、毎週土曜日8時にね、週1本投稿になってたんですよ。2人で話し合って週2投稿にしようかなって思っております。まあ、週2のあと1つ、はい、どこのタイミングで動画出すんやったら、そうよね、水曜日にしようかなって考えてます。はい、で8時でね、それは統一させようかなっていう。だから水曜日と土曜日がもう毎週動画をね、アップしようかなと思ってます。はい、最高じゃないですか。ね、やっぱりね、考えたんですよ、いろいろ。 YouTube で有名になりたいっていうのはもちろんのことやけど、それ以外で登録につながるというか、この人らのことをもっと見たいって思ってくれてる人が、やっぱり週1回じゃ物足りひんわけよ、欲求不満なんやな。そう、俺がもし視聴者やったとしたら、週に1回しかできへんかったとして、ルーティーンとかも上げてるじゃないですか。だからその中でやっぱルーティーンを男性視聴者が待ってるかっていうと、そうでもないやん。まあ確かに、そう、どっちか言うたら女性向けな。そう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 、ドッキリとか、まあ、それでルーティーンとかやったら、やっぱ女性視聴者も楽しめる動画もある、男性視聴者も楽しめる動画があるっていうのをやっぱやりたいなってずっと喋っとったんですけど、いつも編集にね、追われてしまってね、できないんで、まあ、どうせやったらやり抜こうと、もうちょっと頑張ろうかなっていう。それやと、まあ皆さんももっと楽しく動画を見てくれるかなと思って、まあ、今回ね、決めました。週2回楽しみが増えるということで、はい、そういうことです、皆さん。はい、喜ばしい話でしょ。今回はこっちは本業普段やってて、私も子供がいたりとかして、はい、バタバタしてる日常ではありますが、やっぱりね、 YouTube 頑張っていきたいってことでね、今まで週1投稿でもね、結構パンパンやったんですけど、もっとやっぱり有名になっていくためには、どんどんね、詰めていくようにしていかないと張っていけないっていうね、2人で話し合ってそうなったんで、もっとのし上がっていきたい。そう、のし上がり、今回のじゃあテーマ、のし上がりにする。のし上がりで、有名なさ、YouTuber の人なんて毎日投稿やんか。で、それに比べたらちょっとまあインパクト弱いかもしれないけど、まあまあまあ確かに、けどそこまでするのって本業か、もしくは2とか、もしくは学生しか無理なわけやんか、ほんまに YouTube で頑張っていこうっていう気持ちはあるんやけど、子供もおるやん。多分俺ら2人やったとしたら、俺仕事辞めてても YouTube やってる。確かに、俺の性格上、子供おるから、そこはやっぱ飯食っていかれへんとかさ、なってもうたらあれやから、せめて YouTube やりながら本業の方を俺がちょっと手抜いてる状態だから今。確かにそう、確かに YouTube に気持ちずっと入れてるから、まあ本気じゃないわけじゃないんです。もちろん。で、まあ、週2、これから週3、週4って考えてるんですけど、まあ、もっとね、いろんなことをしたいなっていう。で、多分今見てくださってる人とかは分かると思うんですけど、僕らね、ドッキリじゃなくなってきてるんですよ。確かに。どんどん。だからいろんなことやっぱやりたいなって。けど、ドッキリ見たい人もおるわけやから、そのためにはドッキリもやるんやけど、ルーティーンじゃなくて、もうルーティーンとドッキリってもう天と地の差やん。全然違う。そう、その中間らへん。前回で言ったら、架空請求とか、そっち系で、テレビみたいな。そうそうそう、そんな感じの感覚でもっと見られたらなっていうことを思ってて。今まで獲得してこれなかった層を今から掴み取っていって、どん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 ね、有名になっていきたいなっていうのはね、すごい思ってて、まあなんやかんやでやっぱ YouTuber 難しいな。難しい。まあそれがまたなんか YouTube の面白いところであって、楽しみがまた一つ増えるという。はい、だから月8回投稿になる。そう、がっつりもう稼がしてもらいますよ。はい、頑張り、ドキドキンと。はい、頑張っていきたいと思います。話はね、あっちでこっちでしましたけど、そう、だいぶそれましたけどね。まあ結果言いますと、これからね、レイちゃまチャンネルの週2投稿になるということをね、伝えたかった動画です。はい、まあ週2投稿になって、もっと金稼がしてもろて、はい、もろて、もっと莫大なドッキリ仕掛けたいんですよ。皆さん協力お願いします。はい、まあそんな感じで、これからもレイちゃまチャンネルよろしくお願いします。お願いします。はい、バイバーイ。ありがとうございました。